鳥のことがお兄さんの音ととことか歩いています。羊さんたちがピクニックをしているのを見つけました。お弁当は四つ葉のクローバーです。足元を見たら、こと四つ葉のクローバーを見つけました。嬉しくなって音と四つ葉のクローバーをおいしくいただきました。